不動産屋さんの短い怪談です。これは現在30代後半の主婦の方からいただいたお話ですが、その方のご主人が独身の頃に体験した話だそうです。そのご主人を仮に和也さんとしておきます。当時独身だった和也さんはトレーラーに乗る仕事をしていました。それは富士山に続く冬の有料道路で起きました。夜の11時ごろだったそうです。冬ですから雪も降り出しており、深夜に近づくにつれて道路も凍り始めていました。和也さんのトレーラーはその有料道路の坂道に差し掛かり、台車のタイヤが滑って登れなくなってしまいました。和也さんはもう遅いし、冬の山道で車はほとんど通らないので、無理せずに明日動かせばいいと思いました。そこでほんの少し先に広い路肩のような広場があったので、そこまでなんとか動かして今夜はそこで車中泊しようと思ったそうです。そして和也さんはその路肩までまさに動かそうとしていた時でした。バックミラーに後ろから近づいてくる車のライトが見えました。そしてその車は和也さんのトレーラーの方に寄せてきて、運転席の真横につけてきました。それは普通の赤い乗用車で、30歳ぐらいの女性の2人組が乗っていたそうです。すると窓を開けて中から和也さんに、どうしたの？大丈夫？と声をかけてきました。和也さんはトレーラーが立ち往生で困っていると思い、親切に声をかけてくれたんだなと思ったので、大丈夫ですよと答えたそうです。すると女性たちは、町まで乗せていこうかと言ってくれました。でもその時和也さんはかなり眠かったのと、こんな寒い中トレーラーから降りたくなかったそうで、知らない人たちだったのもあり、正直ありがた迷惑に感じました。そこで和也さんは女性たちに、毛布もあるしエンジンかけっぱなしで寝るんで大丈夫ですと丁寧に断りました。すると彼女たちは、そう？わかった。気をつけてねと言って去っていったそうです。和也さんはその赤い車が前方に走っていく様子を見て、背筋に氷が走りました。彼女らの赤い車はノーマルタイヤだったのです。こんな凍結した坂道をまるで真夏の道路のように颯爽と走っていったのでした。そしてスリップすることもなく、遥か彼方に見えなくなっていきました。その最中、和也さんはもう一つおかしなことに気がつきました。あの女性たちの服装、富士の裾野のこんな真冬の雪が降る夜にもかかわらず、初夏のような薄着だったそうです。そして女性たちの顔も全く思い出せなかったのです。ただ髪の長い女性たちだったということ以外、何もわかりませんでした。おそらくあの女性たちはこの世のものではなく、もし和也さんが彼女たちの車に乗っていたら、行き先は町ではなく、彼女らの仲間のところだったのでしょうね。第2話、緑色の炎。不動産屋さんの短い怪談です。これは視聴者さんの友人が体験した話です。その友人を仮におさむさんとしておきます。そのおさむさんの父方の本家は山形で代々石工をなりわいにしていたそうで、明治時代に建設された地元の石造の橋にはそのおさむさんの名字が使われたほどの名家でした。石工というと仕事は四六時中あるわけではなく、大概兼業農家だったそうで、おさむさんの祖父母の家でも畑でトウモロコシやかぼちゃなどを栽培していました。おさむさんは当時自動車の免許を取り立てで、早速長距離運転の練習で助手席に父親を乗せて山形の祖父母宅に帰りました。久しぶりに戻った山形ですっかりのんびりくつろいだ3日目ぐらいのことでした。おさむさんのおじいさんが庭で何かを燃やしていたそうです。
おさむさんが何だろうと近づいて見てみると、それは祖父母の畑にさっきまであったかかしでした。おさむさんは不思議に思い、じいちゃん、なんで壊れてもいないのにかかし燃やしてんのと聞いたそうです。するとおさむさんのおじいさんは悲痛な面持ちで意外なことを言ったのです。こいつ山鳥やタヌキを手招きしながら呼び寄るんじゃ。だからせっかくの作物が傷物になっちまう。そう言い終わりかけた時、祖父の言葉に反応したかのように、突然炎の中のかかしが一瞬パンと弾けてもんどりを打ったそうです。それはまるで断末魔のかかしが苦し紛れに暴れているかのようでした。そのかかしの異常な動きにおさむさんはほんの少し怖くなり、身動きできずにただ見続けていました。すると火あぶりにされたかかしはパチパチと音を立て、一瞬大きく燃え上がったそうです。その時おさむさんは自分の目を疑いました。燃え上がる炎が赤色から大きく緑色に変化したのです。燃え盛る緑色の炎を見届けると、おじいさんは続けて、やっぱり変なものが入っちょったみたいじゃ。炎が緑色の時はよくないもんが入っちょると言ったのです。そして持っていた火箸で炭になっていくかかしをつついて壊していったそうです。おじいさんの奇妙な言葉におさむさんは変なもんとは何と聞きました。するとおじいさんは、何者かはじいちゃんにもわからん。でもよくないもんなことだけは間違いないと言ってこんな話をしてくれたそうです。それはご近所である噂が広まっていったということでした。それはどんな噂かというと、祖父母の畑のまさに今しがた焼かれたこのかかしの噂だったというのです。このかかしはいつも祖父母の畑に建てられていたのに、ある時その畑とは全く違う場所に立っているのを見たというものでした。勝手にかかしが移動していたというのです。またある時はかかしが山の方角を向きながら、おいでおいでと手招きをしていたということでした。おさむさんは半信半疑でしたが、祖父の真剣な口ぶりになぜかかすかな恐怖を感じました。まあ悪さばかりしおるんじゃから燃やされちまっても仕方ねえべ。祖父はそう言いながらタバコの煙を豪快に吐いて、少し怖がる孫に向かって笑っていたそうです。今はもう命が宿るような人型のかかしも見ることはめったにありませんが、昔はこういう話をたまに聞いたものでした。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねボタンをお願いします。